こんにちは、桜島ミュージアムの福島です。今回は桜島お出かけないツアーということでビジターセンターを紹介したいと思います。はい、こちら桜島ビジターセンターは港から歩いて約10分の場所にある火山のミニ博物館。桜島に着いたらまず訪れてほしい場所ですね。では早速中の方に入ってみましょう。はい、中に入りますとこんな感じです。入り口付近にはミュージアムショップがありまして、とても素敵な商品が並んでいます。そして反対側は桜島シアター。はい、こちらの映像は説明欄のリンクをクリックしていただくと見れますので、ぜひご覧ください。では館内の方をご案内したいと思います。はい、まず入り口付近にありますこのモニター、なんかすごくないですかね。なんか秘密基地みたいな感じですけれども、はい、こちらのモニターはですね、桜島にあります京都大学の火山観測所で見られているものと全く同じものですね。研究者が見ているものと全く同じものなので、パッと見てもちょっとよくわからないかもしれませんが、こちらの4つがですね、地盤変動を表すモニター、そしてこちらが地震活動を表しているものになります。上が24時間分、下が約1週間分になるんですけども、結構いろいろと動いてますね。例えばこれはですね、ちょうど昨日かな、夜ぐらいにですね爆発してペコって動いている様子がわかると思います。これと同じぐらいの時間帯、こちらで見ますと、地震の活動がねたくさんありますよということが分かったり、桜島って生きてる火山なんだなっていうのがこのモニターを見ても分かります。では次にこちらのコーナーをご覧ください。こちらは桜島の夜の噴火の様子がモニターで映し出されています。すごい迫力ですよね。こういう映像を見ると、赤いしぶき、液体が飛んでいるように見えますが、実際には黒い石が飛んでます。夜なので、石が高温で赤く見えているんですね。はい、そしてこちらには桜島の爆発回数が示してあります。昨日の爆発は2回と書いてありますね。今年は295回も爆発しています。では次にこちらの展示を見に行きたいと思います。こちらでは桜島の噴火の歴史がわかります。まず最初に見ていただきたいのがこちらですね。1779年江戸時代の噴火になります。注目していただきたいポイントが2つですね。まず1つ目がこの現在地と書いてある場所、こちらが海の上にあるということと、もう一つは、周りが海に囲まれている島であるということですね。桜島は島という名前がついているぐらいですから、もともとは島だったんですね。このように江戸時代はまだまだ島のままだったということになります。ちなみにこのオレンジ色に見える部分が溶岩流が流れた部分ですね。そしてお隣に行きますと、こちらが1914年大正3年の噴火になります。こちらで注目していただきたいポイントも同じですね。先ほどと同じ、現在地と呼ばれる場所と周りが海に囲まれているかというのを確認してみたいと思います。まず現在地見ていただくと、このようにですね、陸地になっています。100年前に流れてきた溶岩の上ということなので、私たちは今この100年前の溶岩の上に立っているということになります。そしてもともと島だった桜島は島でなくなっていますね。はい、先ほどのこの辺りの場所、溶岩流によって、埋め立てられて陸続きになっています。ちなみに江戸時代はこんな感じです。はい、そしてその次が一番新しい噴火、1946年昭和21年の噴火になるんですけども、こちらの噴火、前の2つ、大正時代や江戸時代の噴火に比べると小さい規模の噴火なんですが、それでもですね、この時に流れた溶岩によって2カ所の集落、
この辺りにあります有村という集落と、そしてこの辺りにあります黒神という2つの集落が埋もれています。ということで小規模といってもですね、人間にとっては大きな被害があった噴火になります。はい、それでは桜島の噴火の歴史についてちょっと面白い特徴があるのでご紹介したいと思います。こちらにですね、いろんな時代に噴火している様子を表している図があるんですけれども、こちらが先ほど紹介した江戸時代の噴火ですね。1779年、そしてこちらが1914年大正3年の噴火になります。100年ぐらい前です。そしてこれが一番新しい1946年の噴火。模型にはなかったんですが、ここにですねもう一つ加えました1471年の室町時代ぐらいのですね噴火になります。この4つに共通するちょっと面白い特徴があるんですけども、何かお気づきになったことありますか？ヒントはですね、どこから噴火しているかということなんですけども、よく見てみますと山の頂上から噴火していないんですね。で、山の中腹から噴火しています。そして面白いのがですね、この小規模な噴火を除いたこの3つの大噴火はですね、2箇所から出ていて、その2箇所もですね、ちょうど反対側の2箇所から、ね、上と下、右と左という具合ですね、ちょうど対になるような場所から出ているというとても面白い特徴があります。ね、これはなぜでしょうか？実はちゃんと理由があります。こちらをご覧ください。火山の噴火というと皆さんはですねこちらの方ですね、まっすぐマグマが山の頂上まで登っていてドカンと噴火する、このパターンを想像することが多いと思います。もちろん火山の噴火の中ではこれが一番多いパターンなんですが、時々違うことがあります。それがこの右の図ですね。どんな時かっていうと、短時間に大量にマグマが上がってくるときはこのように細いストローみたいな場所となかなか通りきれないですね。なので地面をバリバリバリと割って自分でですねなんとか上がろうとするわけです。そうすると地割れが起こって、ね、で地割れが起こるとき、物が割れるときっていうのは面で割りますね、バリバリと。でその割れ目の中にマグマが液体ですからスッと入っていくと、さらにそれをグッと押し上げていくとさらに割れていくということを繰り返して、バーッとですね大きな割れ目ができていくわけですが、この割れ目がですねとても巨大で山を貫くぐらいちょうど反対側までこんなふうに成長していくと、山の頂上に出るよりも前に山の中腹あたりでもそうに出ちゃいますね。ということで山のちょうど反対側ぐらいから2箇所噴火をすることがありますよということになります。しかもですねその割れ目が地表面に地割れを作ると割れ目火口と呼ばれる噴火口を作るんですね。はい、そして大正3年1914年の大噴火の時はどうだったかというと、ちゃんと記録が残っていまして、この黒い丸一つ一つがですね噴火口なんですけども、たくさんありますね。全部で数えると20個ぐらいあるんですが、この噴火口がきれいに一列に並んでいる様子分かりますかね。はい、ということでこういう方角に地割れが起こって、そして、下からマグマがぐーっと上がってきてですね、この割れ目に沿ってビビビッと地面を割って両側にこの切れ目からですね溶岩が流れていったという様子がこの地図から分かります。すごいですよね。はいこんな感じでですね、桜島の大噴火は地割れを起こしてですね、両側の山腹に割れ目を作って噴火をするということがこれまでに多かったという特徴があります。ということでこのようにですねちょうど反対側から溶岩が流れるという面白い噴火の特徴がね、ありますよということです。はい、次にご紹介するのは、こちら、地層の模型ですね。実はこの展示桜島ビジターセンターの中で一番人気のないコーナーです。はい、ほとんどの人がですね素通りしてしまうんですが、実はこの展示の中にもねたくさんの面白いエピソードが詰まっているのでご紹介していきたいと思います。ちなみに皆さんはこういう地層を見た時にどうですかね、どれぐらいの時間をかけて出来上がるというイメージがありますか？例えば、何万年とか何億年とかね、すごい長い時間をかけて出来上がるというイメージがあると思うんですけども、火山の地層はちょっと違います。例えばこの一番上に見えている軽石の地層、だいたい2メートルぐらいあるんですけども、この地層が出来上がるのにかかった時間どれぐらいだと思いますか？実はですねたったの1日なんです。すごいですよね。たったの1日でこんなに積もるってどういうことなのか、少し説明していきたいと思います。
ではこちらの漫画を使って少し紹介していきたいと思います。大噴火をするとですね、噴煙がもくもくもくっとすごい高いところまで、2万メートルとか3万メートルとかね、すごいところまで上がるんですけども、そして、その上空からですね、軽石がバラバラバラっと降ってきます。そうすると当時の土、地面の上にバラバラバラと一気に降り積もっていくんですね。こうやって軽石の地層が出来上がっていくんですが、大噴火をしていないときは上に何も積もりません。ゆっくりゆっくりですね、土がかぶさっていったりねするんですけども、こうすることで、土と土の間に挟まれている軽石の地層が1個あるということは、昔大噴火が1回あったという証拠になるわけですね。それではちょっと地層の方を見てみましょう。ではこの地層を見てみますと、ちょっと見えにくいんですが、一番上のところにですね、黒い土があるのが見えます。そしてここにも土が見えますので、土と土の間に挟まれている軽石の地層がこれで1回ですね。そしてここにももう一つの地層が見えていて、よく見ますとここにももう一つ軽石の地層があります。ということで、この地層からは3回の大噴火があったということが読み取れるんですね。でもこの1箇所で噴火の歴史が全てわかるわけではありません。もっと深いところを掘ったら出てくるかもしれませんし、ここには降ってなかったかもしれません。ということで、いろんなところでこの地層を調べていって、パズルのように組み合わせていくと、これまでに何回の大噴火が起こったかということがわかります。そしてこれまでの調査の結果、全部で17枚の地層が確認されているので、17回の大噴火が起こったということがわかるんですね。すごいですね。でもですね、この地層を見て昔どんな噴火が起こったかっていうのを想像するのはなかなか難しいですよね。例えばこの辺りね、数センチ、5センチぐらいの軽石がいっぱい降ってきている様子が分かりますが、これを見てもなかなか昔の噴火を想像することはできません。そこでちょっとこちらの写真を見てご紹介したいと思います。大正3年の大噴火の様子が撮影されたものになります。すごいですね。海面が見えていて、ここですね。そして、山の高さが約1000メートルなので、この噴煙は2000、3000、4000、5000と、もう上は切れて見えませんけども、すごい高いところまで噴煙が上がっていった様子がわかると思います。この時に上がった噴煙の高さは約2万メートルと考えられているんですけども、2万メートルって想像つきますかね。だいぶ高いっていうことぐらいはわかるんですけども、なかなか想像しづらいと思いますね。おそらく皆さんは飛行機に乗ったことはあるんじゃないかなと思うんですけども、飛行機が飛ぶ高さだいたい1万メートルぐらいだと思ってください。ということは、この大正の大噴火で上がった噴煙の高さ、飛行機が飛ぶ高さの2倍まで噴煙が上がって、そこから軽石がバラバラバラと降ってきたわけですね。それが約1日ずっと続いていたわけです。何分間か降っておしまいとかじゃなくて、1日中上空2万メートルから軽石がずっと降り続ける。それはすごい噴火だったんだろうなというのがね、想像できるんじゃないかなと思います。そして、実はですね、この写真もう一つ貴重なことを教えてくれるんですけども、何かというとですね、実はどこから噴火しているかというのがちゃんと写真に残っている、とても貴重な資料なんですね。よく見てみますと、山の頂上、見えてるんですけども、山の頂上ではなく中腹付近で噴火している様子が分かりますよね。こんな感じ。山の頂上じゃないですね。ということで、先ほど紹介したみたいに割れ目を作って中腹から噴火しているという様子が写真に写っています。よく見ますと、この山の頂上から出ているように見える煙もありますね。実はこれ山の頂上ではなくて、山のちょうど裏側の中腹で噴火している様子が写っているんですが、これパッと見ると山の頂上から噴火しているように見えちゃうので、何の違和感もなくこれはね、通り過ぎる人多いんですけども、実はこれは中腹で噴火している様子が克明に残っているとても貴重な写真なんですよということになります。すごいですね。中腹から噴火してこんなにもくもくと噴煙が上がっている、ものすごい噴火が起こったんだなというのが分かると思いますが、このようにですね、100年前、よく写真撮ってたなと思いますけども、100年前は写真が残っていますが、江戸時代200年前ってさすがにやっぱり残ってないですよね。ところがですね、ちゃんと絵に描いて残してあるので、こちらの方を見てみたいと思います。隣の展示なんですが、こちらご覧くださいね。こちらの左の絵を見てみますとどうですか。山の中腹付近で噴火している様子がちゃんと描かれていますね。こことかこことかですね。そしてこれ山の頂上で噴火しているように見えているこの煙があるんですが、これは山の頂上ではありません。これ先ほどのね、こちらの大正の噴火の時と同じで、
山の反対側の中腹で噴火していても、このように山の頂上で噴火しているように見えちゃうんですね。はい。そこで、この絵を描いた人は多分悔しかったんでしょうね。前と後ろとですね2枚セットで描いて言い訳がしてあります。ということで、江戸時代の噴火もですね実はこのように中腹で噴火、多分こんな感じですね、こういう中腹で噴火をしてたんだよということが、絵で残っていますということです。はい、ということで桜島ではこのように中腹で割れ目を作って、巨大な噴火をするということを繰り返してきたわけですが、これまでの大噴火は1回大噴火をするとですねピタッとその後止まりまして100年から数百年お休みして、そしてまたドーンと大噴火をしてまたピタッとやめて100年から数百年お休みということを繰り返してきました。はい、現在の桜島の火山活動は昔の大噴火とは違いまして、山の頂上付近でですね毎日のように小規模な噴火を繰り返すブルカノ式噴火というタイプの噴火活動に変わっています。この噴火活動は1955年から始まりまして現在まで60年以上ずっと続いているというですねとても珍しい火山なんですけども、多い時は1000回くらいですね爆発することもありましたね。はい、ということで、昔の大噴火と現在のこのような噴火は全然違う噴火なんですよということです。はい、では次にですね僕のお気に入りのコーナーをご紹介したいと思います。それはこちらです。はい、なぜここが僕のお気に入りのコーナーかと言いますと、僕ですね実はあんまり植物詳しくなくてですねガイドなんかをする時にもですね、一番困るのが実は女性からですねこの花何ですかって聞かれるのが一番困るんですね。あんまり花の名前覚えてないので、あ綺麗ですねって言ってごまかすんですけれども、そんな植物にあんまり興味のない僕もですねこのコーナーはすごい面白いなと思ったのでちょっと紹介していきたいと思います。はい、このコーナーは溶岩が流れて岩だらけになってしまった世界からどうやって植物が回復してくるかというのを、展示しているコーナーなんですけれども、実は何にもない世界から自然に植物が生えてくる様子を観察できるのはこの地球上では火山しかないというふうに言われています。それはどういうことかというと、このようにですね岩だらけの世界ができますよね、溶岩が流れると。でも本当に何もない状態ってなかなか作り出せなくって、例えば大規模な山火事が起きて木が全部焼けちゃいましたとか、津波が全部さらっていっちゃいましたとか、いろんな状況で植生が破壊されるということはあるんですけども、ほとんどの場合は土が残っていたり燃えかすが残っていたり、いわゆる有機物が残っているんですね。そうすると草は簡単に生えてくるんですけども、このようにですね溶岩だらけになると、この状態からなかなか植物が生えることはできませんね。そんな状態からでもですね植物ってたくましく生えてくるんですね。で一番最初に生えてくる植物何かというと、ここに書いてあります苔なんですね。はい、苔類や地衣類と呼ばれるものが一番最初に生えてきます。この苔類や地衣類がたくさん生えていって、それが死んでまた重なってということを繰り返して、ようやく土ができてくるんですね。そして土ができますとようやく草が生えてきます。噴火から50年ぐらいしますと、こんな状況にですねなってくるんですけども、一番最初に生えてくる植物、草はどんなものかというと、実はススキなんですね。ススキはとても強い植物で、乾燥とか火山ガスなんかにも強かったりするんですが、こんな草が生えてきます。そうすると先ほどとちょっと違いますね。岩だらけの世界とは違いまして、この草が生えてきますと、種が止まりやすくなります。例えばこんな状態だと種が飛んできても止まることができないですよね。スルスルスルと下の方に落っこちていってしまいます。一方こんな感じで草が生えますと種が止まりやすくなりますね。シューッと飛んできたやつがこの草のあたりにですね止まって、そして水分もありますから、芽を出して生えることができます。そして、一番最初に生えてくる木、どんな木かというとですね、太陽の光が好きな木ですね。溶岩の上はこのように何にもない状態なので日陰がないですね。なので日陰を好む木は生えることはできません。ということで太陽の光を好む楊樹が一番最初に生えてくるんですが、桜島の場合は黒松などが最初に生えてきます。
これが黒松です。そして噴火から50年後はこのように黒松が生え始めるということになります。さらに噴火から100年から200年経ちますと、黒松がぐんぐん大きくなっていって黒松の林を作っていきます。どんな感じかというと、こんな感じですね。はい、そしてね、黒松は頭がいいのか悪いのかよくわからないんですけども、自分が大きくなると自分の下に日陰を作ってしまいますね。なので、松ぼっくりとかを落としてね、その下に種があったとしても生えることができません。日陰ですから。じゃあどうしてるかというと、実は黒松、松ぼっくりの中には、落ちた松ぼっくりの中には、種入ってないんですね。でどうしてるかっていうと、晴れた日に、乾燥した日に松ぼっくりをパーッと傘を開いてですね、でそこからピュピュッと種を飛ばしまして、そしてシロアリの羽みたいなついたやつがですね、ピューッと風に乗って飛んでいって、何にもない荒れ地に落ちると生えてくる。日陰に落ちたら残念でしたということですね。なのでここからピューッと飛ばして、こんな感じの荒れ地に落ちると松が生えてくるということになるわけです。ということで、ここで生まれた松はですね、一代限りで終わってしまいます。自分たちの子孫は全然知らない遠くのところで育っていくんですね。このように荒れ地に向かって種を飛ばして、そこを再生させては自分が大きくなったらまた別の荒れ地を再生していくという役割があるので、この黒松のようなタイプの植物をフロンティア植物とか先駆性植物というそうです。そしてこの黒松の下に日陰ができると、今度は日陰の好きな木が生えることができますね。ここでもちょっとよく見てみますと、こんな感じでですね、ちっちゃい木がちょこちょことブロッコリーみたいなのが生えてきてますけども、これが日陰を好む陰樹になります。陰樹にはどんな木があるかというと、タブの木とかシイとかですね。シイはどんぐりの仲間なので、どんぐりの木がいっぱい生えているような森、トトロの森みたいなやつはとても豊かな森ということになりますから、噴火から200年後はこんな感じですね。すごいモコモコとした立派な森になっていますね。はい。そしてこの日陰の様子をね見るとすごくよくわかるんですけど、この模型ねすごくよくできてて、ね、この日陰すごくたくさんあるじゃないですか。これが200年経った様子ですね。そして、こちらのね、100年ぐらいのやつを見ると木漏れ日がね映ってますね。こんな感じでね。ということで、このね模型すごくよくできてるんですよね。100年後はこんな感じでまだ木漏れ日があるんですが、200年経つと陰樹が生えてきて、こんなですね森になっていきますよということです。トトロの森みたいですね。はい、そして陰樹にとってこの日陰がいっぱいあるという環境はとてもいい環境ですね。彼らにとってはとても好ましい環境になります。なので遠くに種を飛ばす必要はありませんから、ポトンと実を落とせばいいんですね。どんぐりの実をポトンと下に落として、そしてそこからまた芽が生えて自分が大きくなってまた日陰を作るので、その下に落とせばいい。これをどんどん繰り返していくので、ここから先はあまり森の様子が変化しなくなります。このような森のことを極草林と言います。このような豊かな森ができるのには少なくても200年以上、長い時には500年から800年以上かかるというふうに言われてますから、すごいですね。長い時間をかけてこの豊かな森が出来上がっていくんですね。このように何もない裸の土地からですね、豊かな森になっていくまで200年以上かかっているわけですけども、この様子を全部見ようと思ったら200年以上長生きしないと無理ですよね。はい、ところが桜島にはですね、いろんな時代の溶岩が、例えば昭和溶岩、大正溶岩、安永溶岩、江戸時代ですね、という具合にいろんな時代の溶岩があるので、その上はですね、いろんな時代の植物の様子を観察する、本物で観察することができるというとても素晴らしい場所です。この様子を空から見るととてもよくわかりやすいので、ちょっとこちらをご覧ください。はい、こちらを見てみますと、黄色く囲われている部分ですね、こちらが昭和溶岩という一番新しい溶岩なんですが、こちらあまり植物が生えてないですね。一方その右下にあります赤で囲まれている大正溶岩、100年ぐらい前の溶岩の森は、ちょっとうっすらと植物が生えている様子がわかるんじゃないかなと思います。
一方右上の方のですね緑とか水色の部分はもう200年以上経ってますので、周りと変わらないぐらい豊かな森になっていますよね。はい、桜島をぐるっと一周回ると200年分の植物の変化を見て回ることができる、まさに天然の博物館と言えますね。すごいですよね。はい、この他にもいろいろと展示があるんですが、こちらがですね桜島の立体模型ですね。そしてこちらには企画展示がありまして、いろんな展示があるんですけれども、こちらもぜひご覧いただきたいなと思います。桜島ね、椿がとっても有名なんですよ。椿油も取れます、はい、そして桜島の地形の様子をですね観察したいときには、こちら赤色立体地図、これすごい立体的に見えますよね。はい、これがねおすすめです、それから、こちらですね、雨の日で天気が悪くてもですね記念撮影ができるようなブースも設けてあります。こちらはですね書籍コーナー、桜島に関するいろんな書籍があるんですけれども、おすすめがですねこちらのみんなの桜島という本と、そしてですね実はこれがね大人気なんですけども、桜島丸ごと絵本、こちらがね、おすすめです。この桜島丸ごと絵本、前半はこんな感じでですね、絵本なんですが、後半はこんな感じで読み物になっています。そしてですね博士と子どもたちの会話形式になっているので、とても読みやすいということで評判がいいです。大人からもですね非常に分かりやすいということでね評判がいい本になっています。ちなみにこちらの本も、説明欄にあります URL をクリックしていただくと、ウェブショップに行きますので、そちらで購入できます。はい、ということで大体展示の方は終わりまして、最後こちらですね、ミュージアムショップご紹介したいと思います。はい、いろんな商品が並んでいるんですけども、例えば桜島の椿油とかですね、そして一番人気なのがこのハンドクリームですね。はい、桜島名物の桜島大根に関する商品や桜島小みかんに関する商品、人気のポストカード、それからちょっと変わったね鹿児島らしい面白いグッズとか、桜島のジグソーパズルなんかもあります。こんな感じでね、ここでしか買えないような素敵な商品が取り揃えられています。さあビジターセンターいかがだったでしょうか。桜島に着いたらまず最初に立ち寄ってみてください。以上、桜島お出かけないツアービジターセンター編でした。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。